テントマコトチャンネル始まるよ。どうも、テンマコの天の方です。今回はモーリーファンタジーさんの方へ、東京リベンジャーズのランチトートバッグとフード付きタオルを取りに行きましたので動画にいたしました。ではまずランチトートバッグですね、こちらから取っていきたいと思います。ちなみに両方ともコンプできたので、僕がコンプするまでにどのぐらいの金額だったかっていうのも参考までに載せておきたいと思います。フード付きタオルよりこちらの方が難しかったです、僕的には。というのもこちらの形がですね、トートバッグが折れた状態で袋に入ってるんですけども、左側が折れ目になってるんです。で、右側は折れ目になってないんですけども、右側の方が爪が引っかかりやすいんですよね、袋が。で、左側がこれ折れてるのでツルツルしちゃってるんですよね、ちょっと丸くなっちゃっていて、なので左の方が爪が入りにくい。左アームを強めにかけてしまうと丸みがあるのでそのまま抜けてしまって動かず、右アームを強くかけると本のページをめくるような感じでパタンパタンみたいな感じですね。で、全然動いてくれないので取るのが難しかったです。はい、1つ目は7手で取れました。なので今回僕が意識したのは左7、右3ぐらいのアームの力を入れていくような感じのイメージをしながら入れていきました。右の方がよく爪がかかるので、右は3ぐらいで大丈夫なんですけど、左がちょっと強めにかけてあげないと左のアームが仕事ができないので、左のアームを強くかけて、で、右アームと左アームでしっかりと上に持ち上げながらどんどんずらしていくっていうイメージで僕はやっておりました。持ち上げなければ滑り止めがある上にビニールでくるまれてるので、もう全然スライドするような動きはしないので、持ち上げながら傾けていく、もうそれだけでしたね、ここは。もしかしたらバランスキャッチもできたかもしれないんですけど、何回か結構いい感じで持ち上げていたのでできたかもしれないんですけど、僕はバランスキャッチを狙いはしなかったですね。地道にずらす方を選んでやっておりました。あとちょっとなんですけどね、落ちない。ちなみに今回は手数が結構かかっているので、アームを動かしているところのみ動画にしてます。なので結構カットが多くなってます。ここまで来たら結構チャンスに見えるんですけど、意外にこっからも落ちなかったりするので、こんな感じでやっぱ滑り止めとビニールの袋っていうのはかなり相性が良くて、ここは結構苦戦するんですよね。右アームが頼りなんですけど、右アームのかかりが今もじゃあちょっと下までいかなくて、今ちょっと浮き上がってきてくれたので、これは逆にチャンス。これでも落ちない。こうなったらもう右アームで奥を引っかいて落とす感じですね。うまくいくか。2個取るのに17手かかりましたね。では次3つ目ですね。ちなみに種類は全部で4種類あります。今のは結構動いてくれたんですけど、傾きが足りないですね。これではちょっと難しいので、これもあまりですね。お、今度はいいとこ行ったんじゃないかな。今結構いい感じで持ち上げるあれがあったんですけど、うまくいかなかったですね。どうだ。これ角度がつきすぎると逆に難しかったりもするので、だいぶ右に寄ってきたけど、どうだ。21手目はい、持ち上がって無事半分で落とすことができました。はい、ではこちら最後トートバッグですね、こちら取っていきたいと思います。1手目はこんな感じですね。
2手目、まあ、やることはずっと一緒なので 7-3 または6-4 ぐらいの力でアームを入れてどんどん右の方に奥を傾けていって落とすみたいな感じですね。これが一番早かったように思います。そうでないと本当にあのただシーソーゲームみたいのになってしまったり、こうパッタンパッタン横にこう動くだけになってしまって全然動きが良くないので、手数はかかるんですけどこれが確実かなと思います。では次27手目、ちょっとやはり手数がかかってますね。ここははい28手目、どうだ、あと1個なのでサクッと取りたいんですけど、ちょっと角度がつきすぎててこれちょっと難しいんですよね。たのも左アームがもう少ししっかりと機能してくれるのであれば今のところで左に振りたいんですけど、あの段階で右アームを強めにかけてしまっても左の方に振ることができないので、ちょっと今の形は難しかったので、一回まっすぐになってくれるこの形はだいぶいいですね。このままもう右の方に向けていくだけなので、はい、もうさっきと同じような形になりましたね。あとは奥にアームを入れてこれで落とすだけです。32手かかりました。では次はフード付きタオル取っていきたいと思います。こっちの方が欲しい人多いのかなと思うんですけど、はい、まず1回目、はい、これも一緒で左側が折れてるんですよね。折りたたまれているので右側のアームが強く入る感じですね。左側はあまり強く入らないので、ただ1手目で力がだいぶ強いことが分かったので結構持ち上がっていたので、これバランスキャッチできるのかなと思ってやっております。右側も少し強めにかけつつ持ち上げる、かなりいいですね。今回はちょっと 6-4 ぐらいを意識して、右アーム6、左アーム4ぐらいの力で入るような意識をしてます。はい、フード付きタオルは最後持ち上がって3手でゲットできました。少しなんですけど BC できたんです。はい、では2つ目のタオルですね。こちら4回目なんですけども、はい、いい感じに動いてくれますね。やっぱり右のかかりがいいので右に傾いてくる、ただ力が強いのでここからご利用していきたいと思います。はい、今回も右強めでいいですね。だいぶいい感じに、はい、6手目、いいとこ入った。このまま持ち上げてゲットです。ということでタオルを合わせて6手ですね。で金額の方がこちらになります。ワンプレイ100円でした。でこちらのタオルが200円ワンプレイなので5回で3プレイなので2つ合わせて1000円となりました。はい、今回モーリーファンタジーさんの方だったんですけども、全然いいかなと、もう少し手数かかるかなと思っていたので僕としては満足する結果でした。はい、ということで今回の動画はここまでとなります。ぜひ皆さんチャンネル登録高評価よろしくお願いします。テントマコトチャンネルではゲーム配信もしてますので、ぜひ遊びに来てください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。